皆さんこんにちは。ということでね、始まりましたひでじいチャンネル。今日もトンネルからのスタートになっております。トンネルの入る前にね、少し見えたのが谷瀬の吊り橋。今ね、戸塚を走ってます。なぜかね、戸塚方面のトンネルの中は濡れてます。いつもここバイクで走るとね、ドロドロになって家ですぐに洗わなければいけないことになります。もう谷瀬の吊り橋見えへんかな。今谷瀬の吊り橋のトンネルを越えました。ここから奥がね、あれ見えるかな。吊り橋だいぶ離れてたな。もうここから奥がさらに十津川温泉とかになりますね。ちょっと天気の方よろしくないかもしれません。この辺ね、山沿いはにわか雨って言った時の大体山沿いに当たります。他のとこ雨降ってなくてもね、十津川あたり結構雨降ってますよね。この辺でちょうど上昇気流が発生して入道雲とかができるんかな。というわけでまたトンネルですけどね、ここのトンネルは比較的明るい新しいですしね。でね、今日は実はバイクツーリングじゃなくて釣りに来ました。でもね、ちょっと絶景スポットとかがあるんで、そこを行ってから釣りの予定です。滝が3つほどあるんですけどもね、すぐ近くに3つあるんで、ちょっと滝フェチの人には行ってもらいたいかなと思います。ここは十津川本流ですね。ここの本流はね、鯉とかがいてるんかな。私今年なぜかつい最近ですけどもね、アマゴ釣りの年券を買っちゃいました。アマゴ釣り大変なんですよ。ああいう釣りの方がまだましかなと。鮎はね、こういう本流でも結構いてたりするんですけども、本流から上流までいてるね、鮎ってね、結構ね。アマゴはね、さらに奥の源流とか言われるところぐらいまで行かないとなかなか釣れないです。っていうのは、普通の本流だとね、他の魚がいっぱいいるので、なかなかアマゴがかかってくれないですね。他の魚って結構人が来てもそんな逃げないんですけども、アマゴはすぐ逃げちゃうんでね、人が来ると警戒心が強いんで、なかなか本流側では釣れないですね。で、今日は6月25日金曜日ですね。会社に有給もらってきてます。簡単に言うとずる休みみたいなもんですけどもね。昨
昨日一応仕事の段取りがついたんで、今日はちょっと急遽休ませてもらいました。戸塚はね、こういうくねくね道多いんですけども、まあ好きな人は好きかな。モンキーにはねちょっと辛いです。まあ辛いって言っても普通車ぐらいのスピードでは走れるんですけどね。まあこうくねくね道なんで普通車が遅すぎるっていうこともありますけども、まあ、しばらくこんな道が続くんですけども、また滝が近くなったらお会いしましょう。ではでは。おお、蛇が歩いてた。蛇が歩いてた。笹の滝行くか。おお。笹の滝11キロ。まあ今日は休んできたことやし。ちょっと行ってみますか。笹の滝9キロ。今回ね、この笹の滝行く予定ではなかったです。ちょっとね、浮気心っていうか、結構有名な滝みたいなんで、この上にダムがあるのかな。今日は釣りなんでね、基本まあいろんなとこ竿も出したいし、戸塚は知らないとこもいっぱいあるんで、もう怖いな。むっちゃ苔生えてますね。最近やっぱり梅雨時期に入ってか
戸塚の方結構雨降ったんか地面乾いてないですね。この辺も夜露なのか、ただ苔が青々と生えてます。入漁券が買えるということはこの辺も鮎とかが釣れるということやね。まあ前いっぺん来たことあるんですけどね、鮎釣りのなんか体験みたいなのにちょうどこの辺でしたね。公衆トイレがありますね。キャンプ禁止。戸塚のこの辺ね、結構キャンプ禁止のとこ多いです。河原も基本的にはダメですね。笹の滝7キロ、これ結構あるな。もともと168の国道から12キロって書いてあったんかな。ちょっと夜には遠いかな。まあ後でね行くところの滝はもう国道からすぐのところから3つぐらいありますね。ただここの笹の滝結構有名なんで綺麗なんでしょう。あ、こんなとこに堰がある。こっから上は雨ごいてないかもね。川が見えない。綺麗な川ですけどね、堰があったら堰から上には魚登ってない可能性がありますよね。上も放流してくれてたらいいけど、どうなんでしょう。まあ天然物がおったらラッキーかな。川は綺麗ですけどね。ただ綺麗なのもあれですよね、魚からこっちが丸見えっていうことだからね。ちょっと濁ってるぐらいの方が魚は釣れるんですね。これ結構遠いな。てか道も結構な道やな。これ苔さえ生えてなかったらそんなに悪い道じゃないかもわからんけどね。やっぱり苔怖いですね。こんなところに選挙のポスターが。結構山の中ですけど、今バス停もあったな。バスが入ってくるのか。笹の滝6キロ直進。どうなんでしょうか。うわ、結構な感じになってきた。こんなとこまでみんな見に来る人おんのかな。いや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 、道もどんどん細くなっていってるし。どんどん険しくなってきたね。落石注意。ここやね、落石注意は。笹の滝まで2キロになってたね。
どこまで。もうすごいな、渓谷になってきたな。渓流じゃなくて渓谷やな。こんなとこ来るやつおらんよ。うわー。でもタイヤ痕がついてんな。結構新しめのタイヤ痕が今見えたな。1キロ。ついにあと1キロ。ここも滝あるやん。ついにあと1キロ。どんなんやろどんなんやろ。私そういえばね、滝を見に行くときに先に下調べとかしてないんでね。まあ行き当たりばったりっちゅうことやね。タイヤ乗り上げた石に落石注意。後で継ぎ出した。うわ、なんか絶対魚いてそうな雰囲気のところがあるけど降りられへんよね。滝のとこからやったら下れるかもわからんな。あと1キロです。イエーイ。こんなとこからはね、川に降りれる道があったりするんだよね。後で見に行こう。キャンプ禁止区域。あと1キロなのだ。いや降りれんことはないけどすごいな。すげえ動物いてそう。あ、ついに着いたのかな。あれ、なんもない、なんもない。まだついてないのか。ここじゃないのか。滝はここじゃないのか。違うのか。この辺か。この辺なのか。あと100メーター。公衆トイレ怖。あんなとこよう入らんし。ここからまだ歩くのか、まさか。日本の滝100選。なんて書いてあんの。ヨーヨーマンやんけ。わからん。日本の滝100選。笹の滝橋。ひえ。
行き止まりなんや、この道は。ということで、こっから登るのか、また俺。怖っ。また来ちゃいました、滝。登んねやろな、これ。マジか。あと何百メーターとか書いてないのね、ここは。いや、やばい。結構あるぞ。こっちちゃうかった。どっちが道？左が道か。この泡は何だろう。カエルの卵？あ、見えた。え？これくぐっていくのか。
やべえ、マジか。これくぐっていくのか。怖え。何これ、マジで。あ、いた。ヘルメットが石に当たった。まだ行けんのか。こっちから行かなあかんねん。とりあえず石が滑るのでちゃんとこのチェーンを持って歩いた方がいいよね。まだ上まで行けるみたい。いやー、何これ。まだあるの。はあ、虫たちがいっぱいおる。ああ、来た。はあ、これが笹の滝。いやまだあっこにチェーンがあるということはあっこまでは行けるということな。マジですごい。浴びるやんこれ、滝。水をこっから先はでも地面が濡れてるから危ないね。水たまりにオタマジャクシがやっぱりさっきのはカエルの卵やね。いや行きたいけどこれ絶対濡れるやんな。絶対これ滑るしな。ここで断念。こけたくないので。すごいな、やっぱり水煙っていうのかな、すごい漂ってるわ。これ降りるの大変そうやな。でもどっから来たっけ。チェーンがある。チェーン向こうから行ってる。まさかこっち行くのチェーン。いや無理やろ。無理やろ。無理やろ。これ崩れたっていうこと。いやー、これいけんの。よいしょよいしょ。チェーンでこれについてるってことは崩れたわけじゃないんや。
これもそこまでチェーンあって、そこの先立ち入り禁止って書いてあるよね。結局ここがメインになるのかな、虫が。ということで帰ります。よいしょ。帰りが怖いよねこれ。よいしょ。絶対滑るやん。帰りの方が滑るよね。よいしょ。いやー怖い。よいしょ。こっからか。よいしょ。いやーもうこれ階段っていうよりも崖ぐらいな勢いの降りようやねこれ。虫がいやーいやーこのチェーンがなかったら怖くて歩かれへんぐらいやね。むっちゃ滑るもんねこれ。よいしょ。滑った。滑った怖い。いや怖いよ。滑って当たり前やなこれ。やばい。怖っ。オタマジャクシがちょっとこっちのは大きくなってるね。いや怖い。よいしょ。またこの中通るのか。足元注意って言うて先頭打ったからな。転倒事故が発生しています。そら発生するやろうね。せえへんとは思わんわ。よいしょ。すごい苔やな。ここはでも綺麗な。足も滑らへんし。帰ってきました。帰ってきました言ったってまだまだバイクのとこまで遠いけどね。よいしょ。
帰ってきた。よいしょ。では私ここからね釣りとかしながら降りるんで、一旦動画はこの辺で。ではでは。これだけ見とこうか。読める人は読んでください。